未確認フェスティバル2010 ROCK。 東京 FM から全国38局へ向けて授業中スクールブロック、今日と明日の生放送授業は2時間丸ごと未確認フェスティバル2016スペシャル。校長の遠山です。ロックのスペルは LOCK、今日、8月27日東京新木場スタジオコーストで行いました10代限定の夏フェス未確認フェスティバル2016に出場した全アーティストのライブとインタビューをオンエアしています。京都の明日です。さあ、ここまでメインステージ当日のオープニングアクトの、去年のグランプリバンドでもあるシャウトイットアウト、はい、そして1組目アルシア、2組目のポストマン、ポストマンのライブを届けてきた。ということで未確認フェスティバル2016ファイナルステージ、続いては3組目のアーティスト、はい、今年の審査員特別賞受賞アーティスト、自由でしたね本当にね、うん、俺たちのその枠組みとかそういったものはもう優に超えてくる、はい、本当に自由ファイナルでも、はい、閃光ライオット、そして未確認フェスティバル、この9年の歴史の中で史上最年少のアーティスト、神奈川県13歳、コウセイ。コウセイの声とともに袖ではコウセイの叫び声が聞こえていたいいぞいいぞ、本当に自由なやつがやってきたぞ、 やってきたぞコウセイが。さあ手拍子をみんなくれ。おおお、来てる、もう乗っている、ブルボン、スクールオブロックの提供ブルボン、スクールオブロックの提供ブルボン、俺の頭の中のブルボン、何でもブルボン、いつもブルボン、始まってんのか、始まってんのか、まだ曲始まってない、構成、構成、まだ曲始まってないだろ、これ失礼いたしました、もうジングルに乗っかっちゃうんだ、なんだよ、大好きなブルボンから溢れちゃうんだよ、なんだこれは、全員アウト。いや、違う違う違う、勝手にアウトにするな、おい、やめろ、悲しい音を出すな全員アウト、やめろやめろ、おいおい、お前のライブをしますから、そうだよ、見てくれるみんなをアウトにしちゃダメ、そうだよ、始まってんのもう、あーすごい、スクローブロック始まる、おい、ほんとすげえ、バニラス先生やばい、あれ何やってんだよ俺未来の鍵を握るレディオスクールオブロック、俺が校長の遠山です。ロックのスペルは LOCK、 京都の芦屋です。そして曲を届けてくれるお前は一体誰だ。俺俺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 構成、ありがとう、です。よろしくお願いします。新木場スタジオコースの最高。ふう。それでは聞いてください。本当いいわけ。自分の気持ちを歌にして本当言い訳、差別する社会があるって本当言い訳、世界は常に争っていて本当言い訳、いつもいつも言い訳ばかりして本当言い訳、時代を回せ地球を回せ、本当は言いたいことがあるんだ、時代を回せ地球を回せ、信じる道を進むんだ、言い訳君だけ、言いたいことそれだけ、言い訳俺だけ、言いたいことはこれだけ、最初のインパクトとかやばくて面白すぎた曲も頭に残りやすい曲だった、私たちよりも年下なんてもう考えられない、
歌詞に合った歌声ですごい聴いてて楽しかったです。いつも言い訳ばっかりしてて本当言い訳、言い訳ばっかりしてて本当言い訳、言い訳ばっかりしてて本当言い訳、言い訳ばっかりしてて本当言い訳。ありがとうございます。次の曲は我に自由ありっていう曲です。この曲は僕が中1の時に読んだ国木田ドッポの詩サンディーニ・ジューソンスを読んで僕なりの自由っていうのを曲にしました。聴いてください。心の叫びを探す、そんなどうでもいいことを何回も繰り返し、何度も何度も振り出しに戻る。我に自由があるのなら絶望の淵に立たされても、我に自由なら明日のために歌い続ける。中二の高生です。ライブの方はちょっと緊張したんですけど、たくさんの観客のみんなが高生とかウォーとか言って くれたのでよかったです。聞いてくれてる人に、まあ俺って自由なやつだなとか、そういうこと、いい曲だなって思って笑って帰ってもらいたいです。ナイスやー、ナイスやー、時々気づいてくれなくて僕の心は揺れてしまう。授業中やらかした時集合やって言われて僕を叱る熱い先生、それでも大好きさ。ナイスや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 、100点取ってナイスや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 、と言って欲しくて今日も元気でいるんだ。泣いてる人を励まして、みんなの気持ち温めて、たまにあかんねんって言われても、何やってんねんって言われても、ダメなことはダメなんだ、だからこそ頑張れる。ナイスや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 、ナイスやナイスやナイスや、
京充電中。そんな僕を見守ってくれる温かい思い、そんなイスガーは、そんなイスガーは魔法の言葉。ナイスや、ナイスや、ナイスや、前を向いてナイスや。あかんで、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 頑張らなくちゃ。あかんで、ナイスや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 、笑って泣いてナイスや。ナイスや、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 幸せいっぱいナイスや、ナイスや、ナイスや、セイ、ウォー、ナイスや、ナイスや、叫べ、ウォー、ありがとう。佐賀県16歳女の子、ラジオネーム、ハコ。ハコ。感動、そして感動。私は、閃光ライオットも見たことも聞いたこともなく、生まれて初めてのライブ視聴でした。うん、明るく面白い後世なのに、歌の歌詞は本当に切なくて、ギャップに泣きそうになりました。初めてを最高にしてくれて、ありがとう。LINE ライブでじゃあ見ててくれたってことかね。うん、多分そうだと思います。ファイナルと、あとライブステージだから、直接ね、後世と俺会ったのはまあ、うん、たったの2日間なんだけども、はい、思い出せば、うん、ずっと俺笑ってるし、そうですね、話して笑ってるし、うんうん、曲聴いて俺は笑顔になってるし、うんうん、もうね楽しい思い出しか今んとこなくて、うんうん、どっからお前来たの後世って本当ね。で今後どこ行くのお前はそうっすよ、ね、でもなんかそんな後世が、うん、全くつかめないし、はい、本当に自由なんだけども、うん、でも俺たちこのスクールオブロック、そして未確認フェスティバルを選んでくれたことが、はい、本当に俺は幸せで嬉しくて、はい、目の当たりにできて、本当に俺生きててよかったって思ってるし、うん、これからもなんかいっぱい、まだまだ届けてくれるだろうから、はい、それ楽しみに俺は、うん、待っとくよ、後世、はい。石渡淳二先生。淳二先生。後世、いい曲、音楽があってよかった。輝いてる。これからもずっと音楽を続けてほしい。オリジナリティの塊。とか、あと拓郎先生もピアノ弾き語りだけどメッセージがロックだと思う、聞いていてワクワクした、とか、あと菅野結衣ちゃん、はい、これじゃあの審査ってことで5段階評価でいろいろね、はい、いろんな項目があって、うん、その中に先行力、きらめく光る力とか言って先行力、はい、5段階なんだけど、結衣ちゃん10つけてて、うわ破格、とんでもないものが、だからまばゆいものがこの後世から発せられてたっていうことね、審査員特別賞おめでとう後世。さあ続いて4組目のアーティスト。去年はネットステージまでしか行けず、1年分の思いを込めて未確認フェスに帰ってきてくれたアーティストです。京都府、平均年齢 18.3 歳、今年の準グランプリアーティスト。僕らずっと今をずっと大事にしてて、なんか今、僕らの今を見てほしいです。未確認フェスティバル 2010 ROCK。 はじめまして、京都から来ましたザ・ランポムシカレス、どうぞよろしく。手拍子はそのままで、リーガル、The next artist is The Lump of Sugar. Hey! 短めの髪はスポーティッシュ雰囲気、アクティブな私思考ってどこどこ動くのはあっちゃうから、どこかに行けないように、この手はずっと腕の中
やめとこうかな。だってそんなのって言われるとたまにいるね。束縛いつかある。嘘ついてもそれ全部気づいちゃうよね。未来見てずに今すぐ私を15歳、ラジオネームモンシマちゃんです。ザ・ランプ・オブ・シガー生で聴けてよかったです。自分一人で聴くわけじゃないんで、なんかすごいなんかいつも聴くよりももっとなんか楽しいというかテンションが上がる感じで聴いてました。私も軽音楽部なんですけど、もっとなんか同じぐらいの年代なんで、もっと練習してなんかいつか同じような舞台に立てるように頑張りたいなっていうふうに思わせられました。千葉県18歳のザ・漫才です。本当に歌も良かったし、全部乗りやすくてすごいかっこよかったんで一番好きです。で、僕最初座ってたんですけど、歌聴いて立ったのでそのぐらいすごい盛り上げてたなっていう感じです。僕らの出番はたった15分しかないし、たった15分だからこそこの時間を大切にしたいなってそう思ってます。今日は僕ら以外にも、たくさん他にもバンドとかアーティストさんがたくさん出てるそういうイベントなんですけど、今はこの瞬間は皆さんと僕たちだけの時間です。今の僕たちができる全力を皆さんにぶつけます。ついてこれますか、新規は。最後に僕らザ・ランプ・オブ・シガーがずっと大事にしてきた曲やります。ラスト1曲楽しんでってください。
ても簡単に壊しちまう。行き詰まっても時を戻らない。波が痛み変わってくようで、ここから消えてしまうようで。東京都15歳のテンペストです。もちろんその演奏とかもすごい好きなんですけど、会場のみんなをすごい巻き込んでいくっていうのはすごく楽しくて、あのコール&レスポンスをした時に自然にみんながやってて、あ、これってすごくいいバンドなんだなって。最後に皆さんでコール&レスポンスしたいと思うんですけど、僕らは今ここで歌ってます。 Now と Playing で Now Playing って皆さんに言ってほしいんですけど、歌ってくれますか？いけますか？新規は。いきます。埼玉県15歳男の子、ラジオネーム夢を叶える挑戦者。夢を叶える挑戦者、ザ・ランプ・オブ・シュガー、自分が気になっていたバンドの一組でした。準、グランプリでグランプリまでには一歩届きませんでしたが、最高に良いライブでした、ね、最高に楽しめました。そして感動をくれました。最後までキラキラに輝いていました。生のライブが見れてよかった。ありがとうございました。これからも応援しています。とこのナウプレイングもそうだし、1曲目のリーガールも、はい、うん、どっちも屈指の名曲でしょ。これ自然と体がマジで動くんですよね。気づいたら立ってたってさっき生徒も言ってたけど、そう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 、まさにそうだよ、うん、本当楽しかった。審査員9ミリの拓郎先生、拓郎先生、アンサンブルが素晴らしい。複雑なアレンジもバンドの爽やかなイメージで表現されて難解さを感じさせない、うん、ライブの組み立ても良い。後半に向けて熱くなっても演奏が乱れない地力もある、うん、京都の渋谷系、メッセージも背伸びしていなくて好感と、うん、京都の渋谷系すごいな、かっけえ本当に、うん、ザ・ランプ・オブ・シュガー準グランプリおめでとう、おめでとう。さあ、スクロブロックは明日夜10時に再び開講です。明日も2時間丸ごと未確認フェスティバル2016スペシャルをお送りする。明日は後半戦、曽我部、小夏、ロケットボーイズ、テイクワーズ、そして今年のグランプリアーティスト、やじこガール、さらにはゲストライブアクト、かなぶん先生のライブとインタビューをお届けしていきます。明日で終わっちゃうんだね、これね。そうなんです。悲しいけど楽しみ。期日はい、だって